白衣とか着ておしゃれな感じやったやん。サビでもサビで全然見えへんやん。恐竜邪魔やん、恐竜邪魔や。俺撮ってる時全然気づかへんかった。なんでやなんでや、これもう撮ってる時全然気づかへんかった。失敗した。こっそプロに頼むべきやった。素人の友達に撮ってもらったせいでなんか変な映り込んでもらって素人に撮らすんじゃなかった。今結構大人の期待とかあんのに、もうこれ絶対だって恐竜は中身王子くんやもんな。王子くんちょっとあおったおった、ちょっと説教せな。これもだってもう邪魔してる王子くん説教せなあかんわ。よし、いいよいいよ、説教の。え、え、え、なになになに。いや、じゃあ誰な、誰な、誰や。でも素人の監督に頼んだから俺の顔の顔の表情筋がすごい。なんやこれ。恐竜は別にどの角から行っても一緒やん。俺の顔もっと使って俺の顔。うわこれ素人特有の使ったらあかん、ロック使ってもってやつや。これパクってるやつや。全く一緒やん。オマージュやな。いや、これオマージュだと大人の大人の期待に裏切ることになるから。いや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 、ありがとう。あー、すぐダメなの、すぐ邪魔する。情報の量がすごい。主役誰や、主役、人の主役なられ。恐竜邪魔すぎる。近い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 ね。もうビッグ 3D やったら後ろのけぞってたで、ね、これなんだ、あの映画おしゃれなロケーション。俺歩いてんのよ、撮ってる時全然気づかなかった。ミスった、もうほんまにプロに頼まな、プロに頼まな、プロに頼んだら絶対このままでしょ。素人に頼んじゃなかった、ええ今夜思ってた。全然分からへんかった。分からんもんやな。もう邪魔やって、もう邪魔やろ。最後まで曲入って終わってます。終わってます。あ、ソロになっちゃった。いらんやん。恐竜のソロになっちゃった。いや、もうせめてコーン隠せ。なんでコーンつって、もういろんなアングルええねん。角度かっこええ感じいらん。いや、もうええねん。ええ感じやなんやこれ。あ、いいよいいよ、そのまま続けて。空気抜けてる